こんにちは、レイナです。今回は秋に撮った写真を少し紹介したいと思います。10枚ほどなんですけどね、見ていただけたら嬉しいです。彼岸花、今年もお店のお庭のところに少し咲きました。毎年増えていってて結構綺麗ですよね。彼岸花っていいですよね。なんかこの赤がすごい情熱的だったり、なんかでもその時すごく撮った時が悲しいなっていう時で、でもなんかそういう気持ちも浄化してくれたというか、なんかとてもいい時間になって、で写真も残せて、なんかすごい良かったなと思います。今年特に綺麗でした。ちょっとうまく伝わってくれたらいいな。今年はお店にこもりきりで、秋全然写真を撮れない、撮らなかったですよね。でも冬少し能登暮らし楽しめたらいいなと思うので、冬の写真を撮れたらいいななんて今から思っています。ちょっと今回は短い動画なんですけど、見てください。今回撮った動画ですごい青空が綺麗な日があって、でこの動画は能登ワインのヌーボーフェスの時に出会った空なんですけれど、なんか本当に紅葉も進んできていて、空も青空ですごいいい時でした。風は強かったんですけどね、でもそれでもすごいいい日でした。でもこの次の日がめちゃくちゃ風も強い、雨も降った日なんですけどね、1日目とてもいい日でした。なんかそんな時を、時間を残せてよかったなって思っています。もう少しね、秋残せたらよかったんですけどね、今年はちょっと仕方ないかなと思っています、でもこんな日が撮れてよかった。強い日だったので全然写真が撮れなかったんですけど、でも綺麗だったのでちょっと iPhone に残してみました。私は地元の紅葉もあまり見に行けなかったんですけど、ちょっと播州に通った道で出会った、もうちょっと前だったら綺麗だったかなと思うんですけど、でも木の姿が見えて、この景色もすごく好きです。この季節いいですよね。少し今回は短い動画なんですけれども、能登の秋を少し残しました。いつもコメントや評価ありがとうございます。励みになっております。それではまた。ありがとう。
とうございました。